こんにちは、スパークエンジェルス中のエンジェル、どうもランラムチャンネルです。ようこそお越しいただきましたありがとうございます。今回もいつも通りトップランナーの走り方の研究ということで、一人の選手をクローズアップして、その選手の経歴から走りの特徴、そして真似の仕方まで皆さんにお伝えをしていきます。で、今回どの選手を紹介するかということなんですが、その前にですね、先日クイーンズ駅伝という駅伝やってましたよね。まあ、いわゆるこう全日本実業団女子駅伝ということでですね、まあ、本当に日本のこう名だたるというか、女子の強豪選手がもう一堂に会して走るような、まあ、いわゆるですね、大乱闘スマッシュブラザーズの女子駅伝版みたいな、そんな感じで駅伝があったわけですが、この駅伝でですね、ワコールっていうチーム、まあ、つまりですね、ワコールスパークエンジェルスっていうね、そういったチームがあるわけですが、このチームがですね、全体の4位に入りましたよね。その中でもですね、最長の区間区を走って区間3位で、まあ、6人抜きを達成して、ひときわこう存在感を放った、そんなね、エンジェルス中のエンジェルな選手がいるんですね。それが一山麻緒選手なんですね。はい、今回この一山麻緒選手の走り方の特徴、そしてその真似の仕方というところで皆さんにお伝えをしていきたいというふうに思います。まあ、一山選手はですね、今年の3月に行われた名古屋ウィメンズマラソンというマラソンでですね、あの大雨の中も大記録で優勝を果たしてですね、東京オリンピックの最後の一枠、まあ、つまりですね、東京オリンピックのマラソン3娘のうちの一泊ということでですね、その来年の東京オリンピックも控えて、その勇姿が本当に楽しみなね、選手の一人なんですね。そしてこの一山選手ですね、もうスタイルがもう抜群なんですね。そのリーチの長さと愛らしさでね、世界を射止めるというわけなんですね。今回ですね、そんな強さと美しさと優しさを兼ね備えたランナーである最初顕微ランナー、一山麻緒選手の走りをですね、解説して、そしてその真似の仕方というところまで皆さんにお伝えできればというふうに思いますので、ぜひこのままチャンネル回さず最後までお付き合いください。そして私のランラボチャンネルでは、このように一人の選手をクローズアップして、その選手の経歴から走りの特徴、そして真似の仕方までお伝えをして、少しでもですね、市民ランナーの方が日々の走りに取り入れられるような、そんなテーマでお話をしておりますので、ぜひこの機会にチャンネル登録をしておいてください。陸上好きの方もチャンネル登録しておいたら面白いと思いますよ。それでは早速いきましょう。はい、ではまず早速ですね、この一山選手の経歴というところからチェックしていこうと思うんですけれど、この一山選手出身がですね、鹿児島県の出水市という、出る水って書いてね、泉ということですね。これおしゃれな地名ですね、泉という形ですね。で、こちらはですね、海沿いの町になっておりまして、毎年ですね、もう1万羽ぐらいの鶴が渡来してくると、まあそういうような町みたいですね。だからこう1万羽ぐらいの鶴がこう羽を広げてね、ビビビビビビビみたいな感じでこうやってるようなところが見えると、まあそういうような町で育った。で、一応生まれがですね、1997年の5月の29日生まれということで、23歳、まだまだ若いんですね。で、マラソン始めたのが21歳からなので、マラソン歴は今3年目と、まあそういうようなわけですね。陸上を始めたのが泉市立泉西小学校というところで、5年生の時にね、陸上を始めたらしくて、その始めたきっかけっていうのが、運動会で一等賞を取りたかったからっていうね、そういった理由なんですね。ちなみにこの小学生時代ですね、この泉市の市内のその駅伝大会っていうのがあって、ここにも出てらっしゃってですね、で、ここで実はですね、一区間で一山選手が区間記録を持ってるんですよ。確か 1.660km で、記録が6分22秒っていう記録ですね。これ結構素晴らしい記録だと思いますよ。結構小学生ぐらいの大会って、私も小学校の時駅伝あったんですけど、1.6km ぐらいの区間が多くて、女子でそれぐらいで相当速い記録だと思いますね。中学時代はですね、泉中学校というところに進学をされまして、で、この時もですね、全国大会の出場経験こそなかったんですけれど、県内の中ではですね、結構おそらくかなりトップレベルで走ってらっしゃったんじゃないかなというところで思います。で、県内の試合では結構大会新記録をね、記録しているような、そんなデータもありまして、中学3年の時に 800m で2分22秒、そして 1500m で4分49秒という記録が残っております。まあ確かに全国の標準記録からはちょっとこう遅れる記録ではあるんですけれど、県内ではですね、十分トップレベルのタイムではないかなというふうに思うわけですね。で、高校はそのまままたね、地元の高校でして、泉中央高校というところに進学をされておりまして、この泉中央高校時代はですね、今度はついに全国大会に出場するんですよ。で、高校3年生の時に出場されまして、残念ながら予選ではね、どちらも敗退されてるんですが、 1500m と 3000m、 この2種目で出場されております。 1500m はですね、4分29秒、そして3000m がですね、9分48秒と、こういった記録でして、まあまあまあ確かにこう高校の中のトップレベルとはちょっと言えない記録ではあるんですけれど、まあ本当に例えるならば、高橋尚子さんが高校時代とね、本当にこうレベル感的には似たようなレベルで、高橋尚子さんもですね、確か高校の時は全国大会には出るけれど、決勝には残らないと、まあそういったようなレベル感でしたので、まさに高橋尚子2世の卵みたいな感じのところがですね、この高校時代の一山選手のところから見て取れるというわけでございます。ちなみにこの結構高校の時は全国
大会出場ぐらいのレベルで、後にね就職とか、まあ、実業団プロの世界に行ってからこう大きく伸びるみたいな、こういった方って意外とこれあるあるパターンでして、こっちの方がですね成長曲線的にはこうグーグーって指数関数的にグワーンって伸びるんですね。だから非常にこれからがねまだまだ楽しみな選手だということが言えると思いますよ。で2016年に一山選手は高校を卒業されまして、そのまま高卒ルーキーとしてワコールに入社をされました。つまりワコールスパークエンゼルスでいてね、陸上チームに加入されるということなんですね。まあ、これ言いたいだけやろというふうに思われるかもしれませんけれど、一応部署もあのワコールのホームページに書いておりまして、情報システム機関情報システム課というところで働いていらっしゃる、つまりまあ IT 関係の仕事をされているのかなと、まあ、そういうようなところが見て取れるわけですね。でワコールに入社後、このね実力っていうのがメキメキメキと伸びていくわけですね。そしてこのワコールの中にはもう絶対的エースとしてね、もう長年もう日本の長距離界のトップに君臨されているあの福士加代子選手がですねいらっしゃると。でこの福士選手に対してのリスペクトがね、この一山選手すごい強いんですよ。なので、結構ね入ったのももしかしたらそれも理由にあったかもしれないんですけれど、やっぱりね昔入りたての時のインタビューから見ても福士選手に対するリスペクトというのはかなり強いですね。そしてその背中を追いかけるようにですね、もうどんどんどんとタイムを伸ばしていくこの一山選手。入社1年目からですね早速このクイーンズ駅伝でレギュラー入りを果たして、そして1区7キロを走って、なんとね区間新記録を樹立するんですよ。1年生でですよ、社会人1年生で区間新記録ですよ。でそこにね勢いにこう拍車がかかった一山選手っていうのはですね、翌年の日本クロカン選手権のシニア8キロの部って、まあ要するにですねもう女子の中でも一番こう有力選手がガッと集まる部門があるんですけれど、もうそのクロカンにおいてですねいきなり強豪の選手をね下して、軒並み下して、そして優勝を果たすというところで、いやここでねなかなかもう1年目は鮮烈な社会人デビューを飾ったと、まあ、そんなところでございますね。で高校の時はですね本当にこう超トップレベルでやってたということではない分、余計にですねその社会人1年目のデビューが鮮烈なものになりまして、かなりですねその一山真央という名前を、ね、陸上界にバコンと広めた、そんなようなねルーキーイヤーだったということが言えると思いますよ。そしてその後はですね世界クロカンへの代表としての出場だったりとか、あるいはハーフマラソンのねすごいいいベストタイムなんかもどんどん出していきまして、着実にそのキャリア、そして実力っていうのをつけていくわけですね。そして勝負の2019年を迎えるという形なんですが、その勝負の年っていうのが MGC の年なんですね。この MGC というのはマラソングランドチャンピオンシップというものでして、これによってですね東京マラソン、東京オリンピックのマラソン代表を決めると、まあそういうようなわけですね。でちなみにですねこの MGC に出るためにはそのための出場権、まあそれを取らないといけないわけです。なので予選の予選みたいな感じでですね、まあ、準備のための準備みたいな、そういうのが必要になってくるわけです。ちなみにこの2019年に MGC が行われるんですけれど、一山選手にとってはこの2019年っていうのがマラソンのデビューの年なんですよ。つまり一山選手はデビューの年に MGC の出場権を取って、そしてその MGC でも勝たないといけないと、まあそういうような状況に陥るということで、まあ普通の感覚からするとですね、なかなかのすごい無理ゲーに近いような感じに感じるようなところなんですが、一山選手はその中でも積極果敢にチャレンジをしていくわけなんですね。そして初マラソンとなる東京マラソン2019、強烈なね雷雨といいますか、めちゃくちゃ冷たい雨の中でしたが、その中での結果は2時間24分33秒というね、もうかなり好記録で日本人トップということだったんですけれど、それでもですねなんとこの33秒が邪魔になってしまいまして、 MGC の出場権を獲得することができませんでした。いやこれはかなりね見ている方としても悔しくてですね、でもう一山選手としてもこう途中までは楽しく走れたということだったんですけれど、30キロを超えてからですね体の感覚がなくなってきまして、それでですねこうゴールをした後もこう担ぎ込まれるように撤収したと、まあ、そういうようなことがありました。なかなかねあれは悔しいレースだったではあるんですけれど、デビュー戦としてはですねあんなコンディションなんかそれだけ、しかも日本人トップという成績でしたので、かなり好成績であることだけは間違いないということですね。そして何よりも驚きなのが、それからわずか2ヶ月後にですねロンドンマラソンに出場してるんですよ。4月の終わりにもうロンドンマラソンに出てると、これはものすごい半端ない体力だと思いますよ。例えるならば夜勤で24時間労働して、その後1時間後ぐらいにもう一回24時間労働してるみたいな、それぐらいの勢いのことをしてるわけですね。まあ、結果としては2時間27分というタイムで総合15位だったんですけれど、でもこれにはね一山選手の中で秘策があったわけですね。でこの秘策っていうのが MGC のその出場権の選考期間内でマラソンの上位2試合の記録が平均タイムが2時間27分以内であればワイルドカードっていう、そういう特別枠で出ることができるんですよ。つまり一山選手はですね東京マラソンの方ですでにですねもう2時間24分っていうかなりその平均値より上回るタイムを出していたので、そうだったらばもうですねその期間内にもう無理やりでももう1本走ってしまって、それよりも多少落ちたとしてもそこにうまくまとめることができれば、まあ平均して2時間27分を超えるということは全然これはね余裕なわけですね。なので強行して無理やり2ヶ月後に出たということが考えられるわけですが、そこで見事ですね出場権を獲得するというわけです。ただですね MGC 出場権は得たものの、肝心の MGC 本番はですね9月の15日にあるんですよ。ということはですねこれロンドンマラソンが
一応4月の下旬にやっていましたんで、そこからですね、まあ半年もないわけですね、わずか4ヶ月後ぐらいの出来事になってしまいますんで、そうなりますとですね、もう一山選手の体的には満身創痍だったんじゃないかなというふうにも思うわけですね。そして案の定、2020年のね東京オリンピックのね、マラソン代表出場権をかけた MGC 本番ではですね、一山選手は序盤からもう積極果敢にですね先頭を奪ってずっと先頭に続けるんですけれども、13キロ付近からですね先頭から脱落をしまして、そのままですねレース後半にかけてずるずるずるっと落ちてしまって、最終的にはですね2時間32分というタイムで6位というタイムに沈んでしまったということがありました。まあちょっとねかなり MGC については悔しい結果になってしまったんですけれど、まあもうこのワコールのねホームページにも一山選手はもう忘れられない試合は MGC ということで、もう悔しさがもうそれだけもう半端なかったというところが言えると思うんですが、そこからですねでも MGC ではまだね3枠中の2枠しか決まらないということがありまして、残りの1枠はここから勝負が始まるわけです。一山選手はですねこっからの持ち直しがもうすごいわけですね。一山選手にとって本当との勝負のね年になった2020年っていうのが、あの年始めにいきなり全国都道府県対抗女子駅伝というのがあって、そこでね一山選手は京都チームのアンカーとして、ね、走ってゴールテープを切ったんですよ。そしてこのゴールテープを切ったがごとく、一山選手の復活のね火蓋が切って落とされたかのような、そんな勢いでどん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 復活を遂げていくわけでして、勝負の時の名古屋ウィメンズマラソンの1ヶ月前のですね香川国際丸亀ハーフマラソンという、そのマンハーフマラソンの試合でですね、セカンドベストとなる1時間8分台の記録を出して、それでハイペースに順応させたかと思えば、そのな状態で1ヶ月後に名古屋ウィメンズマラソンを迎えたというわけです。この名古屋ウィメンズマラソンにて一山選手が代表に選ばれるためには条件は一応2つがあるんですね。1つがこの同じ年2020年の1月にダイハツの松田瑞生選手がですね出したすごい高タイムのね2時間21分47秒ってこのタイムを超えないといけない。そしてもう1つがですねこのレースで勝つこと、この2つのね条件があったわけですが、一山選手のこの時点での自己ベストっていうのが2時間24分33秒なんですよ。つまりこの松田選手の2時間21分という記録までね約3分ぐらい縮めないといけない。しかもこの時はかなり雨が降っているとね、コンディションとしても決していいものではなかったというところがあったんですね。そしてそのかなり厳しいんじゃないかと思われたそのレースで一山選手はどうしたか、序盤からハイペースでですね先頭集団でしっかりとレースを突き進んでいきまして、29キロ地点からですね外国人選手も突き放して、そのまま先頭でねゴールインしてしまうと、そしてタイムはですねなんと2時間20分29秒という、これねもう恐ろしいタイムなんですね。このタイムはいろいろとねタイトルがつきまして、日本選手の国内最高記録、そして女子単独レースでの日本新記録、そしてこれは後になんですけれど6月にアジア陸連から女子単独レースでのアジア新記録にも認定されまして、もういろんなタイトル付きの最高記録で、そして優勝を飾ると、見事東京オリンピックのマラソン代表残り1枠を勝ち取ったということですね。まあ、女子だけのレースでこれだけの記録出せるということは、それだけレースを作っていくことができるということになりますので、もう本当のね本物の実力者であるということもここで証明をしっかりとできたということで、もうこれはね若きホープではあるけれど、もうこっからね今は本当に一番勢いを持ってて楽しみな選手でもあるんじゃないかなというふうにも思ってるわけですね。そして先日行われたこのクイーンズ駅伝ではですね、尊敬する福士加代子選手がなんと駅伝ラストランということで、まあ、その駅伝でね、最長区間の3区を走って区間の3位、6人抜きの好走を見せたと。そしてねレース後には福士加代子選手のラストランに涙するなど、本当にねここでもこう強いリスペクトの念っていうのをまあ出していたというわけですね。まあ、福士加代子選手はですねトラックでのこう東京オリンピックマラソン狙っていかれるということなので、ぜひですねなんか2人でこう一緒にこうオリンピックに出て、まあ、新旧ねタスキがこう受け継がれる瞬間なんてのもちょっと見たいというわけですね。まあ、ちなみにこの一山選手ですね、この駅伝の直後11月24日にですね京都市伏見区の伏見警察署で1日警察署長をされていたということなんですね。ちなみに私も京都市に住んでおりますので、かなりですねこれはちょっとね悪いことしたら、こう一山選手というかね、もし警察で追っかけてきたとしたら 42.195km の間はですね少なくとも2時間20分以上では走らないと逃げ切ることができないということになりますので、京都ではもう悪いことができないということになってくるわけです。ということで、まあ、今回はですねそんなスパークエンジェルス中のエンジェルであるその一山選手の走りを紹介して、そしてですねその走りの真似の仕方というところまでお話をしていきますので、ここからぜひチャンネル回すのでお付き合いください。はい、では一山選手の走りの特徴から、お話をしていこうというふうに思うんですけれど、まず1点目の特徴ですね、これがへそで走る走りですね。へそで走る、あんまりねこういうちょっと感覚的にピンとこないと思うんですけれど、へそで走るってこれね大変重要なことなんですね。一山選手の走りを見ているとですね、なんかこう糸でですね前からこう引っ張られてる、でその引っ張ってるこう引っ掛けてる先っていうのがへそなんですよ。だからこうへそを起点としてですね、こう前からビーってねこう引っ張られてるような、そんな走りをしているっていうのが一山選手の特徴です。事実横から見てみるとですね、結構体のライン
インがちょっとですねこう胸がこうスッと反ったようなそういうラインをしてます。なのでこれへそでギューって引っ張られてるみたいなこういう近い走りをしてるんですけれど、こういうところがですね一山選手の走りのまず1点目の特徴ですね。でへそで引っ張られるような走りっていうのはこれ非常にですね効果的なところでして、この走りをすることによって腰が落ちないんですね。だからへそで走ってる選手っていうのは基本的に腰高の選手が多いです。一山選手もかなり腰高ですよね。こう前からグーって引っ張られてるような形なので効率よく前に進むことができて、上に飛んだりとかねそういうことも防ぐことができるし、推進力がねやっぱりこう生まれてくると、そういったわけでへそで走るっていうのはやっぱりこの一山選手のまず1点目の大きな特徴です。そして2つ目の特徴のところでいきますと、これは脇開けツイストですね。ちょっと脇を開けてこうツイスト的なねちょっとこういう動きもあるというところなんですね。ちょっと脇を開けてまずはこうゆとりを持った腕振りをしてます。で結構後ろからの映像をまず見ていただくと分かるんですが、後ろから見たらですね結構脇開いてますよね実際。でこう脇を開けて余計な力が入らないようにしているっていう、これがまず1点目の特徴で、その次にですねこう脇開けツイストでいくと肩甲骨をこう振るというか肩甲骨を回して走りましょうっていうのはこれまでの動画でも何回か言ったことがあるんですけれど、一山選手の場合はですね肩甲骨もそうなんですが、どちらかというと骨盤を起点にこう旋回させてですねうまく前に推進力を出して走っていると、そういうような特徴があるかなっていうふうに思うわけですね。で骨盤をひねるツイスト運動を入れることでやっぱりね骨盤が動くとやっぱり体全体が連動するってこれまででも何回も言ってるんですけれど、やっぱりねそういった効率よく力を出すということにつながりますので、こういった意味で一山選手っていうのはね推進力がある走りをしてるんだろうなというふうに思うわけですね。そして3つ目の特徴がですね、これがミッドフット走法ですね。こう一山選手っていうのはミッドフットなんですよ。でこれね厚底ではない時のこの映像を見てても正面から見たらですねあんまり靴の底が見えないんですよ。で厚底を履くと結構ね見た目的には非常にねこうソールの部分が厚いのでこう前方で設置してるように見えるんですけれど、一山選手はそれじゃなくても前方で設置してるように見える。つまりですね結構こう女子選手では珍しいんですけれど、道山選手はかなりですねこう設置時間が短くなってます。でこういうような特徴があって、でもですねこうパーって蹴り出すようなそういう動きではなくて結構優しめに設置して優しめにこう押し出すと、そういうような走りをしているので後半になっても疲れないし、かつですねこれまでに紹介したへそで走るというのと骨盤をツイストするっていうのがあるので、後半でねマラソンで30キロ超えてもなんか体の動きが鈍らずにですね、リズムよく前にポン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 って走ることができてます。だから結構一山選手走り見てると、水の上をトントントンで走るみたいな、それぐらいの軽やかさが一山選手の走りから見て取れるというわけですね。ではここからは真似の仕方というところでお話をしていこうと思うんですが、今回2点に絞ってお話をいたします。まず1点目なんですけれど、これは腰を入れて走りましょうというところですね。一山選手のような走りになるためにはですねちょっと腰をグッと入れて走るというのをお勧めします。で腰入れるっていうのはちょっと腰だけ映りますけれど、普通にこの姿勢立ってたとしたらここをですねグッとちょっとこうグッと入れるんですよね。こう入れ込んだ状態でこう走ると、なのでこうお尻がプリッてなるようなそんな感じのイメージなんですが、これをすることによってですねどうなるかで、アヒルみたいなお尻になります。ドナルドダックそれは冗談なんですけれど、まあねでも本当に事実このへそで引っ張られているような感覚で走るっていう、これ非常にですね効率のいい走りをするためには重要なところです。で一山選手はですね結構この動きがあるからこそ、後半でもですね落ち走力が落ちないというか動きも変わらない、腰も落ちない、非常に腰高の綺麗な走りを維持していると、見た目もね非常にいいですからね、こういった意味でへそで走るっていうことは非常に意識したら良いと思いますよ。まあイメージとしてはなんか車が前に走っててその車からですね糸がビーってやって自分のへそのところでくくりつけられてそれで引っ張られてるみたいな、そういう感覚で走るといいと思います。そして2点目なんですけれども、これが骨盤を回す意識というところで、骨盤をねこうクックックってこうひねって走ると、こういうようなイメージを持ったらいいと思います。肩甲骨をこう動かしてこう走るっていうのもいいんですけれど、一山選手は肩甲骨が動いてるわけではないですよね。結構この辺はしっかりと固定されて骨盤でクックって振ってるので結構後ろから見ても軽やかに見えるというところがあります。この骨盤をクッて回すっていうのはこう意識的にやるのもいいですし、あとはですねやっぱりこうほぐしておくっていうことが大事ですので、やっぱりこう走り出す前にですねしっかりとこう体操だったりとか、特に動的ストレッチですね、ブラジル体操とかいろんな体操がありますけれど、関節をねほぐした上で走ると、こういうようなことを意識することによって、結構ですね骨盤の動きというのは滑らかになると思いますし、骨盤の動きが滑らかになることで体全体の動きも滑らかになりますので、そういった意味でね意識してもらったらいいと思いますよ。では最後ですね、石山選手の走りとそして真似の仕方について話をまとめていきたいというふうに思いますけれど、まず1点目の特徴がですねへそで走るというところですね。この石山選手はへそ走りというところですね。前からですねこう糸でピーで引っ張られているような、まるで蜘蛛の糸みたいな、そんな感じのイメージでございますということですので、そして2つ目の特徴がですね脇開けツイストということで、ちょっと脇を開いてですね腰をくるくるくるっと旋回させると、そういうようなイメージでうまく推進力を前に持っていきましょう。
そして3つ目のポイントがですね、これがミッドフット走法というところで、陸王張りのミッドフットということでね、前から見た時にしっかりと靴の裏があんまり見えないとね、設置時間を短く効率よく走っていきますというところが一山選手の特徴。そして真似をするポイントというところでお話をしていきますと、まず1点目がですね、腰を入れるというところですね。まあ、イメージとしてはですね、前に車が走っててへそでこうひゅーって引っ張られてるような、そんなイメージで、まあ、へそ走りをするということなんですが、そのためにはですね、こう腰をグッと入れてあげてですね、まるでおむつを履かされているかのようなプリケツで走ると、そういったことをイメージしたら良いと思いますよ。そして2点目のところがですね、骨盤を回す意識というところでですね、骨盤をぐるぐるぐるっとうまいことですね旋回させて、体全体の連動をうまくですねこう誘いながら走ると、まあ、そういうことによってですね、結構こう肩甲骨を動かすよりか骨盤を動かすと、まあ、そういう意識を持った方がより一山選手に似せるならば、そっちの方がいいと思いますというところですね。はい、いかがでしたでしょうか。私のララボチャンネルではこのようにですね、一人の選手をクローズアップしてトップランナーの走りを研究し、そして皆さんにですねその経歴凄さを解説した上で、その真似の仕方も皆さんにお伝えをしております。ランナーの方、そして陸上好きな方はぜひこの機会にチャンネル登録をしておいてください。いつも見ていただいている方本当にありがとうございます。皆さんの応援のおかげで今回も動画を撮ることができましたので、ぜひ引き続きねよろしくお願いいたします。そしてここからはですね、よりこう詳しく話を聞きたいという方はぜひ聞いていただきたいんですけれど、このウェルビーイング株式会社が配信している有料動画コンテンツというものがあります。これ何についてやってるかっていうと、よりもっと本気で速くなりたいとか、まあそういった思いをお持ちの、ランナーの方向けに、よりプロレベルの知識っていうのをちょっと有料にはなるんですが配信をしております。気になる方はぜひ概要欄からチェックをしてみてください。それではまた次の動画もお会いしましょう。さよなら。